2。ジャパンレディースのファイナルマッチ、福岡大会ジャパンレディースの最後の試合です。スタートとなります。ゴーマルチファットブル形式、ゲイモン。まずはブリッポ、ちょっと硬さが見えますね。ここはローソンでのスタート。ハットトリック繰り返しましたね、ファーストラウンドを。はい、来るか。ソデロトン、2連続で互いに点数は同じような点数を削った状況になっています。ハットトリックでフィニッシュ圏内130、先輩ですね。でもね、フィニッシュ圏内には167、はい、はい、続いて千葉ゆきなプロはどうか。フルでフィニッシュ圏内ですね。ここで168。You require 167。さあ、ブルからです。ブル19取りですね。で、ブルに戻りますね。赤松さんがおっしゃるのは、まあ、アレンジのというか、そうですね、はい、168だったら18のトリプルからいって、入ったら114点なんで、あとは好きにしてくださいと。ただ外れた時に、あの60から20のトリプルからいくと148になって、ブルブルってやって48残りと、18のトリプルからいくとシングル外れても150になるんで、ブルブルって言って50になります。そうですね、その辺をどうするかってことですね。そういうことです。ここはフィニッシュできるか。ダブル12、72。ダブル16でフィニッシュです。一息置いて、
さあまずは1レグ目を取りました坂口幸恵プロ1対0。アベレージ的にはね、千葉選手もね、すごいアベレージいいんですけどね。はい、続いてスタンダードクリケットです。千葉雪菜プロ先行、トリプル22本。もう1本来るか。うーん、セブンマークスタート。シングル、そしてファイブマークス。シングルキナプラクローズに行くか。まあ行きますね。もう一本行くかな、行かないか。2マーク。坂口選手はたくさん点数取って20をクローズするっていう。もしトリプル2本が入れば、はい、トリプル20もクローズも、うん、そうですね。3マークオーバーならず。クローズからでしょうか。はい、点数は余ってるんでね、あれだけ点数取られたくないので、はい、やっぱり相手が持ってる場所はね、あのクローズしてから余った本数があれば点数を取るっていう方がいいんじゃないかと思いますね。続いて坂口幸恵プロは18。20いっていいんじゃないかな。うーん、5マークス。1本でクローズ。プッシュでしょうね。20でしょうね。もう1本いくでしょうね。いかないんだ。17いくんだ。4マークス。じゃないかな。20。ここをセブンマークで加点してきました。まあでもいい手だと思いますね。相手をにプレッシャーをこうかけるという意味で、はい、ここを決めてきた。戻りましたね。そうですね、若干ちょっと弾かれた感じがしますけどね、はい、刺さったダーツに弾かれたような。19点差、リードは千葉プロです。Keep trying。なんかこうさっきのね、試合でも16に手こずったりしてましたよね。なんかそうですね、ちょっと16合ってないのかもしれないですね今日は。Keep trying。 こうやってですね、そのいい意味でも悪い意味でも引っ張られちゃうっていうのは、はい、自分がやっぱすべきことみたいなのを毎回目標をクリアする、目標をクリアするっていう形でやっていった方が、試合とかは結構いい結果につながったりするんですけどね。3マークス。ここはクローズから1
ポンで決められれば。でかいですね今の。はい、そうですね。16頑張って入れないと。1本目、もう1本で点数は回ります。2本目、さあ今度丹波です。クローズに行く。セブンマークまだわかんないですね。なんか合ってきましたね。そうですね。さあ、あったここでクローズ。シングルシングル。うん。今トリプル狙ってきましたね。なんか。いや、あ、違う、シングル狙ったんだけど、リリースが遅れてちょっと引っかかったんですね。それで下に行ったんですか。危ねって言ってましたね、投げた後。オーバーまで欲しい。まずは、わずかに3点。ここは1本でクローズできるとやっぱ大きいですね。大きいですよね、はい、残り2本自由に使えますからね。ちょっとプッシュが弱かったですね。あそことかでやっぱりしっかり枠を外さないぐらいの精度でのダーツができるともうちょっとこうね勝てるようになるかもしれないですよね。3マークス点数を上回ってから15のクローズトライを、まあ、これ難しいですよね選択がね。そうですね。そこのもう1本上回ったら15クローズ行くのかとか、はい、ね、ちょっと トリプル入ったら15クローズ行くとか、そうですね、まあ、投げる前に自分の中で多分決めては投げてると思うんですけど結局なんかタラレバでやってみないとね、わかんないみたいな。ツーマークス。ブルツーマークス。続いて坂口プロ。ここでブルスリーマークだとブレイクで次のクリケット先行でスタートします、はい、ナイスカバーですね。でもプレッシャーになってると思いますよ坂口選手にとっては。まあ、ただブルーツーマークでフィニッシュとなりますので、はい、もうお願いインナーに入ってってしか思ってないと思いますけどね。決めるか、うん、これはちょっとこれがちょっとやっぱ厳しい落とし穴っぽくプレッシャーを感じてないふりしてちょっと感じてたかもみたいな。Keep trying。 そうですね、意識してなかっただけで一番行きなプロにとってはちょっとチャンスですね、うん、
逆にチャンスが来るとまたプレッシャーかかるっていうのもあるんですよね。そうですね。これでオーバー、はい、16トリプルで10トライですね。1本目がしっかり、ね、入ってればね2本トライできたんですけど ね、 そうですね。もう坂口選手も16でたくさん点数取るしかないですね。1本トリプルに決まればですね、うん、いや16でしょう。5マーク。しかしインナー1本でおよそ追いつきます。さあここチャンスですね。そうですね。プル2マーク。あと1本。これ緊張するでしょうね。いやどうなんでしょうか。いやするでしょう。決めました。これで2対0となりました。3レグ目のスタンダードクリケットは坂口プロが先行となります。なんかあれですね、なんかMVP ニクル選手を破った準決勝でしたっけ。はい、はい、そうですね。その時の岐阜の決勝とか、はい、広島、広島か、広島の決勝の時と比べたら、はい、だいぶ緊張してますよね。そうですね。5マーク。続いて千葉由紀奈プロのスタートはどうか。トリプル19。シングル4マーク。ワンマーク差がついた状況。クロスから行く。クロスからでしょう。一本で決めた。そして18 20。もう一本20いくか。18かも。まあ、これは どっちでもじゃあどっちでもいいですか。あ、まあ俺20で正解だと思いますね。やっぱ先行なんで、自分が持ってる数字を最大限に生かすために、もう開き直ってやってるかもしれないですよね。余ったら加点する、余ったら加点するっていう方向で7マークで返してきました。取るためには点数を少しでもオーバーしておかないとっていうことで、はい、必須ですから、ね、はい、クローズ、うん、そしてちょっと待った、20プッシュいきます。これは素晴らしい最後のプッシュ。そうですね、きっちり決めてきました。千葉由紀奈プロは17。千葉選手もそろそろ点数をたくさん取らないと追いつけなくなってしまいますよね。2マークス。結局はなんか相手がミスしてから回ってくるみたいな感じにしかならなくなっちゃうっていうことなんですけどね。日本でオープン16。日本ここで5マーク。ここはリードを広げました坂口プロです。トリプル16。シングルもう1本。7マーク。素晴らしい。7本欲しいですよね、ここまで来て。
ローズ25点リードしています。15に行く、もう1本行く、ワンマーク、惜しいですね。もう3本で3本使ってでもしっかりクローズしないとまたちょっと面倒くさい展開になりそうですよね。決めるか、いや守るでしょう。もうトリプル入ったんでクローズに行きました。決めてきました。70点守って攻めましたね。はい残りはブル、これブルスリーマーク坂口優勝プロが取りますと優勝ということになります。2マーク、さあ決めるでしょうか。このラウンドで決まるか。ように見えましたね。見えましたね。見えましたね。ちょっとドキッとしました。はい。はい。ワンマーク。あとは坂口プロワンマークです。ソフトダーツプロフェッショナルツアージャパンステージ8福岡ジャパンレディース優勝坂口ゆきえプロでした。おめでとうございます。では優勝されました坂口ゆきえプロに一言いただきたいと思います。ジャパンレディース本戦優勝おめでとうございます。ありがとうございます。今日エキシビションに続きということですが今の決勝戦いかがでしたか。いやもうめちゃくちゃ緊張しました。それだけです。緊張した中にも、まあ、楽しく投げれた瞬間とかもあったかなと思いますが、なんか勝てたポイント自分的にはどこだと思いますか。いやもう応援がないと勝てないので私もう応援があったのでありがとうございます。では応援してくださった方々に向けて最後一言メッセージをいただければと思います。お願いします。今季2勝目です。もうありがとうございます以外出てきません。本当に本当にありがとうございます。おめでとうございます。ジャパンレディース優勝坂口ゆきえプロでした。おめでとうございました。